ニュースポスト7です。人気 YouTuber ユニットコムドットについて深夜の騒音トラブルが報じられました。これまでも三木小田のミッキー氏が未成年女性の飲酒黙認により無期限活動停止になったり、渡辺真琴氏が児童ポルノ禁止法違反の疑いで逮捕されるなど、有名 YouTuber による不祥事が相次いでいます。その背景についてIT ジャーナリストの井上俊之氏は、 YouTuber はスポンサー契約などに縛られておらず、炎上後もやり方次第でいくらでもステップアップが可能、炎上が致命傷にならないことに気づいているからやりたい放題なのでしょうと分析しています。ニュースポスト7。